Всем привет! С вами Эми. Друзья,どこにあるのか誰も知らない謎の国、エミリア連邦大統領のエミです。こんにちは。時々我が国には、どこからともなく迷い込んでくる旅人さんがいます。そんな旅人さんにお話を伺ってみるチャンネルです。今回は、前回に引き続き、旅人さんがお話の続きをしてくれてますので、そちらの方をご覧いただきたいと思います。では、前回の続きをご覧ください。どうぞ。日本人以外の人が、この日本の話を続けると、日本人以外の人が日本の歌を歌いますっていう時に、日本人が聞いてあれって思いがちなのが、こういう母音子音のその微妙な、扱いもそうだし、あとは特徴的なのは和音の「ん」の音で一音丸々取るっていうのが、日本語の特徴、日本語には特徴的かなっていうふうにはいつも思っていて、信じるっていう合唱曲があるんですけど、はいはい、知らないけどね。ごめん。ちょっと例としてこうクリティカル当たってる気がしないんですけど、サビとかで信じるって上がったりとかすると、やっぱ合唱歌ってる人としては2音はっきり取ってるつもりなんですよ。そうなんですよ。信じるっていう。信じるでね。これが日本語のその感覚がわからない人に、そのローマ字で例えば歌詞を書いて、はい歌ってくださいって言ったら、信じるってこう、をなるべく後ろに寄せる子音だから。いいで取り続けて。それから信じ、しぬ、ぬになっちゃうとかはない？じは多分寄せると思う。信じる。信じる。何かの汁が感じる。なんか汁飲んでるみたいな汁、液体感を。信じる。そうそう、日本人が聞くとシーンに聞こえちゃう。伸ばし棒が入ってるように聞こえる。なるほどね。この「ん」っていうのはだから、結構難しい。外国人には難しい。そう。あと今思い出したんだけど、外国人に難しいのが量とか、そういう流とか量みたいなのが、できなかったりとか。ラリルレロの発音がおかしくなったりするよね。それぞれの国の人の言葉の近い音にどんどん置き換えられて、最初はこう聞き分けられないっていう現象がやっぱ起きるのかなっていうところですかね。だから日本人が、イタリア語とか、英語とかそういう歌を歌おうとした時も結構問題になりがちっていうのはよく聞く話かなっていう。それで私昔からすごく疑問に思っていることがあって、歌がめちゃくちゃうまい歌手とかいるじゃないですか。海外にもいろいろ音程がいいとか、あと一度聞いたら覚えちゃうとかっていう、そういう人たちって、その言葉を音で聞けないのかなって思うんだよね。例えばすっごいなんつうのかな、聞いてすぐ覚えられるんだったらリャリュリョとかも言えるだろうし、東京もトキオにならないだろうし、なのにやっぱり母国のその発音が影響してしまうのかな。やっぱりこう言語となると、こう音をよりこうちょっとデジタルな感じで、こう自分のこう持ってる言語の体験に多分寄せて理解しちゃうっていうところがあったりして、さっきのこう信じるの話だと、こう日本語だと「ん」で1個音を取るっていうようなこう体系として頭に入ってるから、こう信じるっていう音の当て方をしてるけど、逆にこう日本語の話者がこう外国語の曲をやるときに、こう日本語の頭で聞くと「ん」に当たるこう音が出てきたときに、逆に長く取りすぎちゃうっていう傾向があるなっていうのを私は感じてて、そう
かもしれない。そうそう、だから結構英語の曲をやっても、例えばラテン語の曲とかドイツ語の曲とかロコ君の曲とかやっても、こう日本語でカタカナで書くんだよっていうような音が、まあなんともいろいろ出てくると思うけど、そういう時にやっぱりこうちょっと「ん」が長いなっていうのをなんとなく感じていて、多分それっていうのはこうやっぱ日本語のこう脳みそがまだちゃんとどうしても残っちゃって、でこう日本っぽい訛りみたいになってしまうことはあるのかな合っていう。唱曲だと、合唱曲でよく扱われる曲だと、アンジェラ・アキの手紙って合唱曲で、一時期多分 N コンでやられてたのかな。中学生高校生が多分取り組む合唱コンテストの曲として多分最初、メガネかけてる人だよね。あ、そうそうそう、ピアノ弾いてる人だよね。黒髪ロングで、そうそう、あの人の手紙ってもちろん最初はソロ曲だけど、あれを合唱に編曲したやつが結構流行ったのかなっていう、結構前だけど、そこであれは実は難しくて、最初はちゃんと背景ってこの手紙って言ってでもちゃんとした日本語で結構普通に歌えば綺麗になる、けど途中から大盛り上がりしたら英語が入ってきてKeep on the believing って言わなきゃいけない。 Keep on the believing。 そうそうそう、 Keep on believing Keep on believing ってザはいらないから文法が終わってるKeep on believing っていうのか、あれがだからあそこだけカタカナだとめちゃくちゃ不自然で、Keep on believing Keep on ってなっちゃう？違う、どこがおかしくなる？あれちゃんとアルファベットで書いてあるんで、そう人によってそのどのぐらいちゃんと読めるかのあれが差が出ちゃうのかなっていうのがまあやってて思うかな。なんかさ、外国語母語話者の人に言わせると日本語の伸ばす音がめちゃくちゃ長く感じるっていうのを聞いたことがあるんだよね。おーとかわーとかさ、その長棒を使うなんていうんだっけ、そういうの、超音がすごく長く感じるって。そこは発音教えててどう思う？長くかどういうなんか、まあ、日常会話でっていう意味だと、多分その喋っているテンポが人によって違って、で日本語はいわゆる拍で取るから今こうそう私がこのぐらいの速さで喋ってますっていうとタタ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 タっていうのの中でタタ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 タっていう風にモールス信号みたいになってる。ここで超音が入ってるなって日本人は感じるけど、向こうはアクセントって感じなのかな。そうでそうするとそう英語とかはだからまあ吐くっていう感覚がないからもう本当一単語とかギュッて締まってることも多いし、だから割と僕もまあリスニングのテストとかで結構そこは苦労したところかなって。拍で取ってこう単語をこう認識してると believe みたいな長めの単語が出始めたらだんだんその遅れ始める。それでアンジェラ・アキの Believe のその合唱の話に戻すと、ごめんね、アンジェラ・アキだと、まあ、伸ばし棒は置いておいても、まず keep っていうのはできなくて keep って言っちゃうともう O にたどり次 on keep on on そうすると keep on 本当はこうリンキングしなきゃいけない、リンキングなんて知らないからリエゾンだっけ。そうですね、フランス語でごめんなさいそう英語だとリンキングってもう用語になっていて、まあだからくっつくこと、リンクすることっていう用語になって、keep っていうことと on っていうことで keep on っていう風にくっつくっていう。でこれでまあもちろん母語話者、ね、だったら keep on ってこうもうすぐもうどんどんいける、日本人は keep on believe っていう風に取ってるから、もうここでもう拍がもう狂っちゃう。そうすると割れない。だから keep on ってこう言ってるともうタンタンにこう譜面がふわりが合わなくなってきちゃって、その曲自体は知らないんだけど、そこの Keep on Believing のなんていうの拍っていうのはどういう風に歌うの？は英語の歌の感覚で、だから Keep on Believing っていう風に音があって Keep on believing そうだからまあ英語の発音のなんだろう、まあそれなりに慣れてる人、話すのが慣れてる人だったらその母音の数、音節の数にきっちり当たってるんで、そんなに難しくないかな。まあ
B をこう B って言っちゃうとちょっとやぼったいから、そこがやっぱ長くなっちゃうんです。その辺とかも、そうそう、アクセントがないところは曖昧にこう適当に流さなきゃいけないけど、日本人はビって当てちゃう、カタカナでハイフバビブベポのビを当てちゃってるから、ビーって言っちゃって、これ結構、まあ、響きに影響したりとか、そういうまあ、そう話があちこち行くけど、面白いね。そう、あの部分を歌うだけでも結構その日本語と英語での違いで苦労する場所かなっていうふうに。はい。続きは次回の動画をご覧いただきたいと思います。今回の動画が面白いと思われた方は、チャンネル登録、グッドボタン、あとはコメントやリクエストお待ちしております。あと、今回のように、旅人さん、エミリア連邦に来てくださる旅人さんを募集しておりますので、エミリア連邦に、来て私と一緒にお話ししたい方は概要欄にある、メールアドレスまでご連絡いただけると嬉しいです。ではまた、次の、今回の続きですねの動画を楽しみにしていてください。ではまたね。パカー、バイバイ、パカパカ。